皆さんこんにちは、モレノです。本日はバーサスファイアラッシュフォードについてレビューしていきます。現在の価格が46万コイン、バーサスアイスが31万コインになっております。ちょっとね、価格差開いてますね。ただし、まあ先週60万ぐらいをずっとキープしていて、昨日も48級だったので、まあザハの登場によりさらに下がったという形になります。まあ今年本当にプレミア左ミッド豊作ですよね。まあネイマール、ジノラもそうですけど、本当にいい選手が左ミッドに集中しているなという印象を受けます。で、ラッシュフォードこっちのカードを選んだ理由としてはやはりドリブル。ラッシュフォード試合がね、ちょっとドリブルに癖がある選手ではあるので、まあどちらかというとドリブルは最大限上げた方がいいと思うんですよ。この今の数値でももっと上げてもいいかなと思うぐらいなので、まあ今回ドリブルがいい方を選んでいます。フィジカルはね、正直そこまでいらないと思う。で、ですね、ラッシュフォードがシャファイブスタースキルの逆足さんです。逆足さんがね、ちょっとどうなるかなって感じですね。で、ハイミディアムアフレートのユニークなボディタイプです。で、去年までのラッシュフォードっていうか、去年のラッシュフォードですねっていうのは、本当にもうお三家に次ぐカードの一人だったんで、本当に強かったんですよ。ただし今年逆足さんになったことによって、もうかなり安くなりましたね。去年のカードであれば100万悠々超えてたと思うんで、まあちょっと実際どれぐらいやれるのか楽しみです。で、今回ストライカーで起用していきます。で、それにあたってハンターつけています。まあ理由としてはやはり、ここのシュートパワーと、フィニッシングですね。ここのフィニッシング決定力10を上げるのは大事だと思います。で、なおかつペースはまだ改善の余地があるので上げていきます。で、もし再度起用される場合はエンジンでもいいと思います。スプリントスピードはね、もともと95ある選手ではあるので、まあどちらかというとここのシュートパワーを持っているので、まあドリブルだったりパスを上げるのがいいかなと思います。まあ適性としては両方あると思います。ただしトップ下の適性はね、僕はないと思う。この選手のトップ下はね、全然良くないですね。なのでまあストライカー、そしてサイドで見ていけたらなと思います。という感じで始めていきます。ではラッシュフォード見ていきます。この選手がラッシュフォードですね。でドリブルに関してはやはりね、安定感には欠けるなと思いました。まあペースがあるので速い、重くはないですよ。速いは速いんですけど、もう少しまあボールが足についてほしいなっていう気持ちはありまして、ね、ザハとかの方がドリブルに関しては全然良かったですね。で、決定力ですね。ここ逆足3ですが、左足決めてほしいなと思うシーンは決めてくれました。まあ、特別な何かがあるっていうわけではないんですけど、これちなみに PS5 の固有のセレブレーションですね。素晴らしいゴールですね、これでも。何かあるっていうわけじゃないんですけど、まあ、安定した左で、逆足3だと思いすぎない方がいいかもしれないです。ただし、やっぱり後ほど、まあ、ご紹介しますが、弱点というシーンはあるなと思いました。ここのエラ、逆エラは良かったですね。やっぱりね、スキル5っていうのはこの選手の特徴かなと思いました。こういうシュートシーンね、今ね、左足で打ってて、まあ、確率的には、低いんですよ、もちろん。低いんですけど、例えばソン・フンミンだったり、まあ、左足、利き足の選手が、まあ、ああいうシーンでシュートを打っていた場合っていうのは、まあ、確実にコーナーは取れて、もし、あの位置なら入ってたんじゃないかなと思うシーンでしたね。ここもちょっと不器用でしたね。やっぱりちょっとね、バランスが低いせいもね、あってね、その、ちょっと体勢を崩された時のシュートシーンっていうのもあまり良くなかった印象がありました。まあ、AI 的にはすごく良かったです。本当に抜け方だったり、ここのボールのもらい方っていうのは、まあ、やばい、ラッシュフォードいい、ストライカーというか、いい選手だなと思いました。で、ここ、ドリブルためを作ってからの前線の攻撃ですね。まあ、最終的にここ、グラフェンバッチが、決めましたが、まあ、ああやってためを作ることもできる選手だなと思いました。で、ここ、サイドですね。右からナバスで、中央にラッシュフォードがいて、こういうシーンでね、ここもね、正直ね、決めてほしいんですよね。自分の体感としては、あそこは決めなきゃいけないシーンだと思いますね。で、ここもサイドからドリブルをして、まあ、左足ですよね。左足はね、悪くはないけど、やっぱり、逆足さんの選手ってきついのかな、とも思っちゃうシーンでした。まあ、ストライカーに、ね、逆足さんの選手を使うのは、ちょっとなしかなと思いましたね。このラッシュを使って。で、この時ちょっとね、フィニッシャー軽くつけています。ちょっともうちょいドリブルがいい、良くなってほしいなと思って、のでフィニッシャーつけてますが、まあフィニッシャーでもいいかなと思います。だいぶ安定感は増しましたね。で、ここスピードですね。スピードは速いですね、やっぱり。という感じで終えていきます。では最後、ラッシュフォードまとめていきます。現在の価格が46万コインですね。正直ね、
僕はおすすめしないです。このカード46万コイン。あのね、強いっちゃ強いんですけど、まず一つ言えるのは、もしストライカー起用される場合は、逆足スタンド選手はやっぱストライカーでは置けないですね。少なくともワンストライカーで絶対置いちゃダメ。それだけでね、もうこのカード殺してるというか、絶対2トップ、まだ2トップなんけると思います。ただし、逆足スタンド選手はやっぱストライカーじゃないですね。ってなると、適切はどこですか？サイル起用ですよ。サイル起用でエンジンをつけるのは十分ありだと思います。ただ、まあ現状プレミアリーグ他の選手がいすぎて、このカードは46万出すかって言われたら、僕は微妙だと思うんですよ。で、もしそれでもラッシュフォードを使いたいというのであれば、僕的には、アイスのラッシュフォードですね。安い方ですね。こっちのカードが31万コインなので、これに、エンジンをつけてサイル起用するなら悪くないと思う。科学的にも悪くないですし、強いっちゃ強いんで、この選手。使いやすいですし、突破力もあります。ただ、やっぱり逆足でストライカーには置けないという感じでしたね。現状一番高いのかな、左ミッドで。ストライカーとしては正直、ソン・フミンが、この中では僕はベストかなと思いますね。90の。クロソンフミン全然安いんですけど、やっぱ彼のシュート能力っていうのは今年はもうなんか本当にこういうモーション入ってるんじゃないかなっていうぐらいえげつないシュートできます。まあ逆足もありますしね。でジョタも面白いと思います。でただラッシュフォード31万コインでバースサイズおすすめですとは言いつつも、正直僕はザハノが全ての項目において強いなと思いました。まあスピードもそうですし、やっぱりドリブルの安定感もあります。パッシュも2人ともそこまで変わらない。なおかつ、やっぱりその、まあ2人ともボディタイプユニークなんですけど、6センチ、まあ小さいことによってザハノが全然ドリブルしやすいですね。で、逆足4ですね。ということを考えると、ちょっとラッシュフォード、まあ人気先行のカードで、需要があるっていうのがわかるんですけど、まあやっぱりラッシュフォード好きではなければ、僕としてはまあザハ作ってもいいとは思いますし、まあ、無理に買う必要性がないカードかな。正直、ソン・フミンだってマネーの金カードでも同じレベルのことは、このラッシュフォードであればできちゃうのかな。まあ、ちょっとはね、理不尽は理不尽ですけど、まあ、ザハで十分かなと思うカードでした。まあ、決して悪いカードはないですし、まあ、スキル5あるんで使ってて楽しいカードではありましたが、ちょっとね、っていう感じですかね。まあ、ザハが、ザハかなりコスパいいと思うんで、で、まあ、ジョタだったり、ソン・フミンの、強化されたカードが30万切ってるんで、ってことを考えちゃうとね、あんまりいいでしたね。で、トップ下探してる方でしたら、フィル・フォーデン、このカードをおすすめします。フォーデンのドリブルは今年はすごいですね。コインでおすすめします。まあ、ぜひね、ノーマルラッシュを使ってみてもいいかもしれないです。悩んでる方は、このカードやっぱ非常に似てるものはあるので、もちろん強くはなってますが、ノーマルラッシュがハマらなきゃハマらないと思います。という感じで終えていきます。で、今日の予定、アイスの組んではあげます。後ほど。で、一応ペルシー、ファンペルシーも取ってあるんですけど、ちょっといつにしようか悩んでます。今日にしようか、もしかしたら明日にするかもしれないです。で、ですね、フリーズは、フリーじゃないか、ワイルドカードは、やっぱファビーニョレビューしたいなと思いました。スタッツ見てね。で、ネイマール、ちょっと厳しそうかな。今んとこは420万捻出できないと思う。まあちょっと、まあ平日様子見ながらやっていきたいと思います。そこの選手は多分レビューできると思う。ちょっとコマはどうするか悩んでますけど、まあポグマ含め、やっていけたらなと思いますので、ぜひね、引き続き応援の方よろしくお願いします。という感じで今日も見ていただきありがとうございます。ではまた。